俺、ジグザグ聞き始めたのって、いつだったかな ?2019 年夏頃から聞き始めたのかな?正確なこと言うともうちょい前から聞いてるんだけど、ハマったのは2019年か。今思うと、僕がジグザグの存在知ったのって、前出したビジュアル系雑談2、次世代4拍子を予想するっていう動画があるんですよ。めちゃくちゃ前の動画ですよ。それで俺が、キリュウのこの後釜がいないんじゃないか、みたいな話を動画内でしたんですよね。それで、確かコメントで、新天地開闢シュートジグザグとかどうですかみたいな、確かコメントがあって、もう長いじゃん、見た目で。で、字全然読めなくて、当時。何このバンドと思って調べて、見たら、もうその見た目がすごいじゃん。びっくりして、もうその時に。なんかライブ映像かなんかを確か見たんだよね。そのすげえバンドだなと思ったんですよ。その時に衝撃はめちゃくちゃ受けたんですよ。だからその頃から注目してた人はマジですごい。先見の明があるよ。